いやー、ショッピングしちゃったらもうお腹空いちゃって。これめっちゃうまい。お腹いっぱいなのに食べれちゃうやつ。これってこっちだよね。そうっすね、そっちしか行けないっすよね、多分。こっちだってるよね。いやー、楽しかったね。満喫しましたね。満喫したね。思ったより満喫したね。思ってた以上で満喫させていただきました。本当にありがとうございます。ゆうたさんの見た目が行きと違いすぎて、嘘。ああファンキーになってる今。ロッカーになったんじゃないロッカーになってますね。行きは上品にねカーディガン着てたんだけど、やっぱこっちの服を見ちゃうと買っちゃう衝動があるらしいです。僕は。いやでもめちゃかっこいいですよ今。いい感じ。はい。だってサングラスも買ってジャケットライダースも買ってるからということで今から夜景が綺麗に見えるスポットを一個一個回りながら帰ろうかなと思っております。でも普段通りがもう割と本当ですか？これぐらいまで赤レンガ行って何か見てっていうのはないけど、普通にフラッとこういうとこ来てショッピングしてカフェ寄って帰るみたいな。いや楽しいね。これどんどんやりたいね、こういうの。ドライブでたまにはゲスト呼んでね。ヒロムとかちょっとこっちまっすぐだよねこれって。こっちどっちまっすぐ。めっちゃバレてましたよ。嘘、バレてた？いや何人かでしょ。でもバレてたっつっても。あ、いや結本当？構振り向いてました。バレてた？いや俺って気づいてないんじゃない？なんか誰だろうっていう感じじゃない？たまにさ韓国だとさピなんていうの、この護衛する人みたいな。あ、SP みたいな。SP の人がさ大人数すぎてさ、たまに恥ずかしくなる時あるもんね。下町の出だからさ、俺あんまそういう芸能人っぽいことされるの慣れないというかさ、逆に目立ってるやんみたいな。でもここ本当あれだね、いいところだね。昼と全然違う景色だけどいいなぁ。やっぱ海沿いに1個別荘持ちたいよね。1ヶ月住み込みで曲作ってみようとかさ、で疲れたら海行ってさそういうのをこの前バンドメンバーとか来たんで、別荘買おうぜっつって頑張って。そういうとこ1個あったらめっちゃいいよね。もう YouTube 専用部屋みたいな。はい。うわー綺麗。綺麗だな。ドライブいいっすね。夜のドライブいいよね。貴重なドライブシーンですもんねこれ。これから増えるかも毎回のように。おお、こっちやばいっす。そっちじゃん。それ邪魔だな。そのこっちやばいっすね。でもうわ橋だ。めっちゃ綺麗ですね。綺麗だね。ちょっとなんか夜ドライブってことで、なんかちょっと深い話質問コーナーみたいなのできればもちろんいいなと思うんですけど。でもなんかなんかあるかな。まあでもなんか育ってきた環境がずっと16まで日本にいたし、大阪の門真っていうほんと下町で育ったから、全然芸能界のことを分からないじゃん。ましてや韓国ってすごい特殊だし、システムがよく続けたよなっていう。だからそれはなんかよく頑張ったねって言ってあげたいかな。あとね、これ俺っていうかで、日本でもさすごい毎年何万人っていう子がさK-POP を目指して頑張ってるわけじゃん。ダンスも歌も。一つ言いたいのは、でも自分の体とか自分の体型、それに合っ
った発声だったり、まあ、ダンスだったらダンス、体の動かし方があると思うので、そういうのをあんまり見ないから、まあいわばみんな同じに揃えて、まあ揃ったダンスとかさ、特徴だ、そういうの、それがいい方に働く人もいれば悪い方に働く人もいるんだけど、俺日本人は悪い方に働く人が多いと思う。それはなぜかというと、本当に日本語って音数が少ないから。口の動かし方、舌の位置、舌の動かし方、韓国人とか他の外国人に比べて圧倒的に下手くそなのね。これはもうしょうがないところなんだけど、俺はそのせいでちょっと苦労したところもあったから、結局そこはちょっと言ってあげたいな、今の若者に、まあ、K-POP の世界を目指す人たちに。はいありがとうございます。俺の「バタフライ」っていう歌詞の中にもあるんだけど、決められた数字、決められた立ち位置、決められた番号って言って、もう変わんないのよ毎回。めちゃくちゃ楽しくてさ、こっち行きたいのにもうこっちって決まってんだよ。でもさ、ロックってさ、ロックのボーカルとかさ、もうロックやってる人たちはさ、なんか破天荒なのがさ、やっぱかっこいいというあれがあるじゃん。なんかそういうところに対してのフラストレーションがめっちゃ溜まってた。なんか俺はもっとこうしたいのにとか、もう人それぞれだと思うけどね。それの完成された芸術がさ、美しいと思う人もいればさ、ではみ出たものが美しいと思う感性もあるわけじゃん。芸術は答えがないからさ。あ、でも頑張りすぎないようになったかも、割と。頑張るところは頑張るんだけど、その日本活動の時はさ、自分が引っ張らなきゃみたいなのがあったりとかしてさ、それが空回ったりとかしてたわけよ。肩の力抜いてあんま準備しすぎない方が柔軟に対応できるなっていうことが多くなったのを感じて、なんかなるようになるっしょっていうマインドも、なんかそれが結構助けになるというかね。こっちか。こっちだよね。あってる。羽田に来たの？間違ってるってこと？俺路中していただいていいですか？間違えてる？なぜか羽田にいますなぜか羽田にいます。もう羽田ってことは東京？そうですね、戻ってきましたね。いつの間に？空港って面白いよね。なんかさ、全然さ、気持ちの持ちようが違うんだよね。なんかこういうさ、ただ単に通るときとさ、海外にコンサートに行くときとさ、またまた自分のソロでさ、どっか地方に行くときとさ、誰かを送り迎えするときとさ、全然違くない？景色が全く一緒なのに。もう俺の運転悪くないでしょ。道間違えるけどさ。いや、めっちゃ乗りやすいっすよ。乗りやすいでしょ。老後山奥で暮らして海と山が大好きで、自然に囲まれて暮らしたいよね、いつかは。それかさっき言った2拠点、東京にも家があって、たまにこういうちょっと海沿いのところに行けるような。ただ絶対に日本で暮らしたいね。めっちゃ綺麗ですね。めっちゃ綺麗じゃん。うわ、これが東京ですか。俺が見てる景色も見せてあげてよ、ね。いいですね。橋が見えてきました。これがレインボーブリッジですか。うわ、すげえ。スカイツリーあれ。東京タワー。東京タワーか。もうそろそろ今回の長旅が終わろうとしております。ちょっと本当名残惜しいんだけど、横浜赤レンガちょっとドライブもできたし、しかもめっちゃ買い物もいい買い物もできたしで、これ左だよね。まっすぐ。まっすぐ。いい買い物もできたということで、これ一生ものなしですっげえ楽しい時間でした。美味しい食べ物も食べれたし、みなとみらいのね海も見れて、リラックスもできて、でドライブでね普段見れないような景色もいっぱい見れたし、レインボーブリッジなんか俺初めて自分で運転しながら通ったりとかしたかも。東京の景色もそうだし、いろんな素敵なところ見ながらねドライブできたのですごい楽しかったです。次回ね誰かこうゲストを呼んでやるのもいいし、
ふらっとねなんかドライブしてみたみたいなね企画も撮れたらなと思ってます。次回の YouTube で会いましょう。バイバイ。